タイトルにある通りパキポリウムグラキリスの開封動画です。遠いねマダガスカルから我が家に無事にやってまいり、まあ無事かどうかはね今ちょっと確認してみないとわからないんですけど、とにかく遠いマダガスカルから我が家に今届きましたってところでね、すごいな、ガムテープとかでちゃんとこう株が中で転がったりしないようにね固定されてるんですね。ちょっとこれ慎重に取らないとちょっと枝が折れちゃうのがちょっと怖いですね。慎重に、すごいな、怖い。ああ、ちょっとこういうのね苦手なんですよね。ちょっと枝が折れて台無しにならないようにゆっくりと、開封していきます。より重いですね。写真だとそんなに大きくないのかなと思ったら結構大きいんですね。ずっしりとした重みを感じます。さあ中の枝は無事なんでしょうか。手こずってますね。枝が折れるのが本当に怖いんですよね。ガサガサガサってやっちゃってね、中の枝ごと折れちゃったらちょっと嫌なんで、本当ここ慎重にね、高額な現地株ですのでね。まだ出てこないか。おお、大丈夫か、今の大丈夫か。見えてきました。はい、うん、重いですね。はい、枝は大丈夫そうですね。枝の折れはなさそうです。健康そうな感じ、まあ、素人なんでちょっと全然わからないんですけど、まあ、ずっしり重いし、まあ、幹もなんかへこんでるとか柔らかくぐにぐになってるところとかもなさそうですね。硬いです。カチカチですね。カチコチバッツバツですね。水がたっぷり詰まってるような元気な健康な株ですね。とりあえずはこれからちょっと土に植えて根を生やしていく作業があるんですけど、まあそれもねまた今度動画にできたらなと思ってます。まあ初めての購入でヤフーオークションで買ったんですけど、とりあえず健康的な株が届いてよかったです。ではまた。